はい、どうも坂ジムです。今回は今季開幕ローテーション入りを果たし活躍が期待されている高橋宏斗選手について紹介していきます。高橋選手は愛知県の中京大中京高校出身。2020年ドラフト1位で中日ドラゴンズから指名され入団しました。同期入団では森宏斗選手や土田龍久選手などがいます。また他球団の主な同世代ではオリックス北選手、巨人の秋広選手などがいます。高橋選手は愛知県尾張旭市出身で、小学校6年生の頃にはドラゴンズジュニアにも選ばれており、当時は内野手としてプレーをしていました。中学時代は広島の堂林選手、磯村選手や西武の戸亀選手が OB であるトヨタシニアに所属。3年の夏には全国大会へ出場しベスト16入りを果たしています。そして高校は地元の強豪中京大中京へ進学。2年生夏にはエースとして甲子園を目指すものの、その年総部初の甲子園出場を果たした誉高校に惜しくも敗れてしまいました。それでも秋の県大会で優勝すると、東海大会でも優勝、明治神宮野球大会では明徳義塾、天理、県大高崎といった全国の強豪校に勝利し優勝を果たしました。選抜は中止となってしまいますが、3年夏の愛知県独自大会では最速154キロを記録した上に見事優勝。選抜出場予定だった高校で行われた甲子園交流試合では智弁学園に対してサヨナラ勝ちを果たすと、新チームとなった秋から公式戦無敗の28連勝を達成しました。そして名実ともに世代ナンバーワンピッチャーと言われ、ドラフト1位候補としてプロも注目の選手となりました。しかし高橋選手は高校卒業後の進路としてプロではなく進学を選択しました。神宮大会で優勝してから全国的に注目を集めるようになり、学校外で声をかけられることも増えた高橋選手。そんな中、何か自分にできることがあるのではないかと社会貢献に興味を持ち始め、兄の母校である慶応義塾大学の環境情報学部を受験することを決めたといいます。ところが慶応野球部にはスポーツ推薦の枠があるわけではなく、どれだけ野球の実力が突出していても忖度一切なし。高橋選手の受験結果はまさかの不合格でした。全国の高校野球関係者やプロのスカウトがざわつく中、高橋選手は不合格となったその日にプロ志望届を提出することを表明しました。そしてドラフト会議で中日から単独で1位指名を受けプロ入り。本人が希望していた進路とは異なる形ですが、慶応義塾大学を受験し落ちてもドラフト1位でプロ入りするという前代未聞の進路選択となりました。例年は慶応の合格発表はプロ志望届の提出期限よりも遅いのですが、感染症の影響で慶応の合格発表が早くなったことが高橋選手にとっては幸運でした。こうしてプロ野球選手となった高橋選手、背番号はエースとして中日の黄金期を支えた吉見和樹選手がつけていた19番を与えられるなど、チームからの期待の高さがうかがえます。しかし1年目の2021年はプロの壁にぶつかりました。2軍で14試合に登板し0勝5敗、防御率 7.01。6月のソフトバンク戦では2回3分の1を投げ11安打8失点と打ち込まれました。二村二軍監督のストレートのみという指示もあり、投球はほぼ全てストレート、変化球を使わなかったということもありますが、自信を持っていたストレートを打ち込まれてしまった高橋選手、今のままでは通用しないと感じ、よりストレートの質を高めることに注力しました。そして秋に行われたフェニックスリーグではついに覚醒の兆しを見せます。フェニックスリーグ初登板となった西武戦では5回を投げ被安打1、8奪三振で無失点の好投。続く2試合目も西武相手に6回2安打6奪三振で無失点の好投、11イニング連続無失点、奪三振率 11.45 という圧巻の投球を披露しました。次の試合では打ち込まれてしまったものの、2年目のシーズンに向けて本人も手応えを感じていました。そしてプロ2年目として迎えた2022年の春季キャンプ、ここでも開幕ローテ入りへ向けて猛アピールをしました。2月3日に若手投手中心で行われたストライクテストでは、ストレート30球のうち24球でストライク、17選手中2位となり紅白戦の先発に決定。そして2月11日の紅白戦では2イニングを完璧に抑えるピッチング、高橋周平選手から空振り三振を奪ったり、最速152キロをマークした投球には中日ファンは大興奮したことでしょう。また中日ファンだけでなく、あのメジャーリーガー前田健太投手もツイッター上で高橋宏斗選手のことを褒めました。それに対して中日の大エース吉見投手も反応するなどの盛り上がりでした。続く DeNA との練習試合でも3回2安打無失点の好投、オープン戦が始まってからもソフトバンク相手に4回5安打2失点と好投を続けると、特にエグすぎると話題になったのが3月21日のロッテとのオープン戦でした。初回から最速154キロのストレートを中心にスプリットなどの変化球を交え、4回まで毎回の7奪三振ノーヒットピッチングを見せました。
降板した6回途中までで11奪三振という圧倒的なピッチングはファンを惚れ惚れさせました。秋から結果を出し続けており、キャンプでも好投、そしてオープン戦最終登板でほぼ完璧といえる投球を果たし、プロ2年目にして見事開幕ローテ入りを勝ち取りました。3月30日 DeNA 戦でついにプロ入り初登板、初先発。しかし結果は5回5安打4失点とほろ苦いデビューとなりました。高橋選手は試合後、無駄なフォアボールから失点につながってしまい自分を苦しめてしまったと反省、結果チームも連敗となってしまい、自身もプロ初黒星となってしまいました。そして4月7日のヤクルト戦で2度目の登板、山田選手、村上選手を擁する強力打線かつホームランの出やすい神宮球場でしたが、6回94球6安打3失点というピッチング。また自ら逆転のタイムリーヒットを放ち、見事プロ入り初勝利を挙げました。この日の最速は152キロ。山田選手、村上選手からも三振を奪うなど素晴らしい投球を見せました。次回登板も非常に楽しみです。より素晴らしい投球を見せてくれることを期待しましょう。以上、今年の中日投手陣の中で最も注目すべき高橋宏斗選手についてでした。本日の動画はここまでになります。今後もこういった動画を上げていきますので、よろしければまた見に来てください。それではまた。